はい、皆さんおはこんばんちは、シュアです。さて、今回はギガ伝説の隠し扉といったところで、キラゴルドのギガ伝説級ね、今回はジンレイさんとアヤペイさんとカルチョナビットさんに参加してもらってて、カルチョナビットさんは、ディスコにも、来てもらっています。おはこんばんちは。はい、ということでね、まあこいつは麻痺と、ね、麻痺がきついぐらい、あとマイターンのごとくゴールドフィンガーでこっちのバフを飛ばしてくるっていうのがあるんでね。そして守備力ダウンがきついんで装備はこんな感じです。はい、そうで、まあ今回はギガ伝説なんで回復役とか特になくて全員でボコってしまいましょうみたいな感じ。一応他の人の装備気になる人はどうぞ。まあ一人はね、相手のバフを飛ばす冥界のブレスやら何やらかが欲しいところ。まあ俺何にも持ってないんで他の人任せなんだけど、さあ、じゃあとりあえず行ってみましょうかと。はい、食事は見ての通りアイススライムアイスセットで守備力ダウンをね防ぎます。よろしい、よろしい、お願いします、お願いします、頑張りまーす。さあさあ、ここまあギガ伝だからね、魔王だとさすがに回復役いないときついかな。タンタン、まあ、ゴールドアストロン食らったらある意味安全でもあるからね。何も聞かませんからね。しびれる、しびれないわ、ほっといていいか。おーっと、ゴールドフィンガー、あーちーちーあーちー、燃えてるんだろうか燃えてるんだろうか。シングダムソード、ね、80、もろいぞこの子柔らかせんじゃね、固まっとけ。いやー、全部集まっていく。あ、そこで治ったわ。あ、早いね、休憩タイムが。ほら、これぐらい、これぐらい固まってるから。極まってる、極まってる、極まってるから。クルイザキ。おーい。ダイ。お、耐えた。耐えたね。しょうがない。ジャロ防御で。ジャロ防御。バフかけるまでは。ガタガタもらったら勝負するかもしれませんが、やっぱグレイグヘアは羨ましいな。ガタガタブレスはちょっと待って、バイキルトがかかってからよし。でゴールドアストロンで誰かが固まるけど、それはしょうがないと。俺に来ないことを祈って、冥界のゴールドアストロン。うわあ、まあ予想通りだったね。なんかそんな気はしたわ。冥界ブレスを固まっちゃいけない人が。いけー、回復はやめてー。これは回復しとかないと。基本的にしびれないから。あ、そうか。ゴールドスロン何も通さないのか。やめてー。間に合わない。あ、死んだな。早く回復。まあ大丈夫よ、これノーデスないから。そうだ、全部バフ飛ばされたのか。そうそう、今日は転送がいまいちだ。時々音が通る。器用な音の取り方する。やべえ、マイキルトを飛ばせなかった。いけー、くっそ、復活。いやー、これはグレイグヘアが欲しくなるね。バフ飛ばされる、防御が飛ばされないっていうのはいいな。あと2人欲しいね、バフ飛ばし固まっちゃう可能性あるから。持ってないんだよな、でも冥界のブレス。俺も持ってないです。もう固まってる。
もうこれ何もしなくても勝手に終わるじゃね。さあ殴ろう殴ろう。さあで1本目きかーん。これなりだな。一バフしかなかったか。やべ、きつい。音の飛び方がイラッとするやつだ。これがきついな。まあ、バイキルがかかってなかったら耐えれるだろう。俺に攻撃当たる前提で進撃。ね、やっぱバイキルがかかってなかったらたかが知れてるね。あ、ギガデンだからね。さあ、また割れていいよ、ゴールドアストロン。あらあら。なんだ。あとよろしく。バイキルトかかったら、これはさすがに明快の部分だね。チャンス。追い出された。よし、狂い咲きの前にね、明快のブレスで飛ばせたのはでかい。あ、祈ってたか。お、お悪くない。悪くない。音飛びまくりだけど。すげえ気になる。わあ。これは狂い咲きと同時にまたぐのはまずいな。あ、なるほど、早かったね、今回。今回早かったっすね。いいタイミングだろ、これ。お、腰になってんじゃん。まあ、そらするか。いや、さすがに、連休は。これで見上げだから、ほとんど余裕だろう。これだけ1上げってどういうことじゃん。受けされる。大丈夫か。光ブレス。光ブレス耐性はありますか。光ブレス耐性というよりかは、なんかブレス耐性自体。ブレス耐性上げます。じゃない、上げるよ。やったー。大したことないね。ちょっとでもダメージ与えよう。やっぱ成人鎧上にしてくればよかったかな。あれも強だからね。まあこれギガデンだからね。ゴールドアストロン。もうこれ殺しきっちゃった方がいいかな。中性されるでね。ダメ、繋がらん。行こう行こう。よし、フィニッシュ。お疲れーっと。まあまあこいつはノーデスないんでね。バフ消しがないと魔王気持ちです。バフ消し2人ないと危ない、事故りそうだ。はい、ということでギガ伝説のキラゴルムでした。まあこいつ倒すとね、鍵1個はもらえるんで、あれギガ伝説楽勝じゃねえかって人はね、魔王級に挑戦してみたらいいんじゃないかな。俺も挑戦してみようかな。割と下ったからね、結構危ないかもしれないな。危ないかもしれない。危ないかもしれないな、これは。うちこの装備でこのまま魔王級もいける気だったんだけど、死んだからね。ちょっと怖いね。回復薬入れて、もうちょっと構成を考えた方が良さそうな感じだね。バフ飛ばされるから、パラディンで守った方がいいんじゃねえか。スーパースターを。っていう感じがするね。感じが。まあまあ、何はともあれ、ギガ伝説級のキラーゴルドでしたと。まあ割と強いんでね、1人はバフ消し、できれば2人用意しといた方が安定しそうな感じだね。ゴールドアストロになっちゃうと、かなりきつい感じがするから。まあ皆さんもぜひ挑戦してみてくださいといったところで、今回のキラゴルド、ギガ伝説級キラゴルドはこれで終了です。それじゃあね、またね、今度はね、魔王級のキラゴルドでお会いしましょう。それじゃあ皆さん、さようなら。お疲れ様です。